夏大阪なんですけどね。夏わー気持ちいい、最高です。冷てー、最高です。ありがとう大自然。高槻市に大自然がありました。朝の9時台です。暑いけど涼しい。お風呂入ろう。将棋の大会が行われているそうです。名人たちのサインが。藤井聡太竜王、渡辺王将も。というわけで大阪は高槻市、自然に癒されましたので市内に帰ります。さよなら。風が強すぎる。